鬼殺隊は生身の体で鬼に立ち向かう。人であるから傷の治りも遅く、それでも鬼に立ち向かう。人を守るために。水の呼吸、死の型、打ちよ。あなたは作ってくださったのですね。二度とねっこ、行くぞ。日の神神楽演武。絆は誰にも引き裂けない。一つのことを極めろ。雷の呼吸、土の型。クジャムの呼吸、トロキラ、狂い咲け。炎の呼吸、奥義、煉獄。心を燃やせ、限界を超えろ。俺は縁柱、煉獄杏寿郎。伸びしろならば無限の無なんだ。音の呼吸、死の型。守るって言ったでしょ。あっちには行かせないんだから。お前だけは生き延びて。これから俺とお前、おふくろと弟たちを守るんだ。この思いこそ永遠に不滅なんだよ。大切な人、命を理不尽に奪った者、許さないという思いは胸を張って生きろ。己の弱さや不甲斐なさにどれだけ打ちのめされようと。燃やせ、燃やせ、心を燃やせ。卑怯者、あっき命をもって罪を償風の呼吸、一の型、新旋風騒ぎ。蛇の呼吸、三の型、途切れ地。岩の呼吸、三の型、元気の肌へ。虫の呼吸、蝶の舞、戯れ。